どうも入植者の皆さん、今回は最後のアノマリーを呼んで、最終決戦の準備をする。ウトナキシュテムの本戦作るか。急に宇宙戦艦が出てきてもいい。とりあえずまずはノチオくん、こいつの対処をやっていく。対処ってもほっといても暴走するんだろ。うまく敵にぶつけるしかなさそうだが。勝手に戦え。ノチオスフィア VS アバター。まあまあ、まずは20マスの範囲内が、全部ブロックで埋まってる場所を探す。ブロックで埋まってる場所を探す？ここかな。ここを採掘すれば OK。あそこを中心に。半径20マス。よし、ここなら問題ない。こっち的には何もわからず問題ある。まあ見てればわかる。後でこれを使う。のちおくんをこれでなんとかする。のちおくんの故障をなんとかしたいな。それでいろいろ整えようとしたら、シノトバリーベ、死体復活イベント、拠点内とかの死体だけ動かさないとな。あとはノクトルを外に放置中。こっちに来ないように祈るわ。祈るとかいう対策方法。来なければ OK。来たら、まあ、その時はその時で。だからいつも大惨事になるんだなって。この世界、死体は毎回回収すべきかもね。ねじれた肉はグールの餌になるし、普通に木の肥料としても使えるしな。死の帳対策にもなる？そこも重要。ただし最終回は直前だけど、今更感のある反省。のちおくんの起動方法を把握した。電源ボタン長押しで起動する。2秒ぐらい押さないとダメだから注意だな。どうせ起動もしなくていいんだけど、まあそれは死の帳終わってからやるとして、このタイミングで訪問者来たわ。天候考えて外出しろアホ。今日の天気は晴れのち死の帳、死体があなたたちに襲いかかるでしょう。訪問者に対する手厚い歓迎。ここの土地に足を踏み入れる前にさ、天気やばそうだなとか思わなかった？目に見えてわかる天気の悪さだしな。人型シャンブラーは倒したけど、その奥に待ち受けるノクトルの群れ。ノクトルの群れ VS3 人の訪問者。まあ、勝手に来た方が悪いから、大変そうだけど頑張ってね。速攻リンチされて逃げていったな。大丈夫、死んでも蘇れる一応。自我があるかないかは別として、命があるだけ良かったと思うんだぜ。拠点方面には特に敵来なかったから、今回は対応全然楽な感じ。と思ったら、破壊型の襲撃来たぞ。罠を注意して建物を壊しに来る敵。なんだけど今来たのはミスでしょ。果たしてコロニーにたどり着けるのか？お、でも人数は多いし、アリスって名前の敵がいたりするし、出番ないからその恨みだな。うわん、出番が少なすぎます。拠点を壊しに来たトックス構成。対するはノクトルとさっきの訪問者たち。もうすでにシャンブラー化してるな。両方が潰し合ってくれるの超助かる。なんならこのノクトル、目が光ってる。暗闇時の爆かかってないか？確かにこないだより硬い気がする。このタイミングで死の帳消滅、襲撃者たちがシャンブラーにならずに済む。最高のタイミングでの晴れだな。あとはお互いが程よく潰し合って、残党狩りしなくて済めば完璧。あらゆるタイミングが重なった結果、めっちゃ奇跡的な襲撃回避をきた。ノクトル君たちの頑張りにより襲撃者撃退、ありがとうノクトル。あとは残党を狩るだけだ。それじゃまずそこのノクトルからだな。一応アリスダウン状態だ。まあ、助けないんだけどね。というか普通に間に合わなさそう。この世界ですらもう出番なし？そしたら死の帳終わったし、さっきの場所、採掘して 3×3 のスペース作成。まっすぐ掘って突き当たりに 3×3 の部屋。ここに子供を住まわせる感じか？悪いことしたらここに永遠に監禁。ここに監禁するのは、ノチオスフィア。抑制しないと動き出すんだよな。そんな触れづらい場所でいいのか？大丈夫。ノチオくんだから平気。何の理由にもなってないって話。これが肉塊の核だったらダメだけど、ノチオくんならマジでこれで平気。ノチオに対する圧倒的な信頼。ここにノチオスフィアを連れて行ったら、あとはこのスペースを壁で塞ぐ。マジでこれ暴走止めれなくないか？暴走を止める必要がない。なぜならノチオスフィアはこいつを中心に、20マスの範囲にしかワープできない。最初にマス数えてたのはそれか。だから周囲が全部壁で埋まってたら、暴走してもあそこから出れない。最強アノマリー、一瞬で最弱か。ってことで壁の建築が完了。はい、ノチオスフィア完封。割と作戦としては卑怯よりか。まあまあ、出れない方が悪い。前回は超猛威を振るったノチオも、こうなっちゃえばもう余裕すぎる。まあまだ本当に出れないかわからない。ワンチャンミスってて脱走エンドもある。ありそうだからセーブはこまめにしてる。まあでも、数えても20マス以内に、空いてる場所はない。平気なはず。奇跡的に空洞があったりしてな。それでまあいろいろしながら、主に明かりを大量に増やしてたら、埋蔵品のクエスト来たな。報酬は幻のナーブスパイカー。当たった敵をスタンさせる武器。しかも幻品質。最強では、敵をスタンさせて動けない隙を、一気にリンチ、できるかもな。あと武器の名前がめっちゃかっこいい。必殺技にありそうな感じだな。リカーブ棒も幻だったけど、さすがに幻でも銃のが強いよね。ワンチャン。
あるのか？ってことで超カット、到着した場面、食料面がちょっと怖い、グールは留守番で入植者4人。道の脅威のある埋蔵品の場所、無事に到着した、今のとこなんもいない？建物内に潜んでるパターンか、それか待ち伏せのパターンもあるよな。4人いるし平気。なはず、突撃、埋蔵品よこせ、中にも何もいなければ、開けた後に何か来るわけでもないな。道の脅威ってやつ、たまに、何もいないってパターンがあるにょん。何もいない状態で幻装備ゲットした、幻のナーブスパイカーゲット、何回ゴブリンでリフォージしたんだ。大量に金持ってかれてそう、超余裕食えだった、帰ろうか。無事キャラバン隊も生還だな。死の帳終わってキャラバンも帰還。そしたらいよいよ、ボイド歓喜、最後のアノマリーを呼び込む。これやったらマジで最終決戦だな。用意すべきものとか、アドバイス求む。武器と防具は今回いろいろ作成予定。チャージライフルとか作成だな。敵に1とか3のカスダメ与える武器。儀式直後に、人狩りメガスロスの群れ、一瞬儀式できたかと思ったな。下手なアノマリーより強い説はある。あるけど、来たのはこれ、奇妙な死体、この死体を見た入植者たちが、誰が殺したか疑い、そして、最終的に殺し合うってやつ、ミーム的効果が存在する可能性が、実際に来たのは入植者ジェセ、それと完全に同じ見た目の死体、ついこないだも見た気がする、入植者のコピーは出てきたもんな、これも研究して無力化できるっぽい、無力化しないとどうなるんだ？放置してると活性化して、目覚めて入植者本人を狙って、接触して脳を焼き殺す。本人になり変わろうとする感じ？しかも目覚めた不自然な死体は、HP 再生能力が化け物。つまり、実質不死身みたいになってる。目覚める前に破壊しろってことか。今グールに食わせたりはできないの？通覚が本人と共有されてる。本人が痛みを感じるわけか。研究し続けて無力化必須な感じね。ただこれで新しい研究がアンロック。内容が死を拒むもの。死んでも一回蘇るようになる。研究項目は超絶優秀かも。あとは無力化までどんぐらいかかるかだな。まあでもオベリスクもそうだけど。普通の襲撃系よりは正直楽かも。キメラみたいのが結局厄介だよな。とりあえず研究クールダウンもあるし、とりあえず研究しながら作業かな。それで研究できるまで待ってたら、ノチオスフィアが、活動率 100%。これでノチオくん暴走開始。はい、現在暴走中でございます。攻撃モードってなってるな。本来前回みたいにテレポしまくって、近くの敵を襲いまくる。ただテレポートできる場所がないから、あそこのスペースから出れてないな。ノチオくん引きこもっちゃった。お前が監禁したんだよな。完全完封 UC。前回はどうなるかと思ったとこだが、まさか今回で完全に抑えるとはな。起動して暴れたら最強アノマリー。なら動かさなければいいだけ。攻撃モードもう終わりだな。ノチオスフィア、最弱です。相当致命的な弱点だよなこれ。なんならこれを活かすことで、超うまくやれば撃破もいけるっぽい。ノチオスフィア、ネタ枠だったか。それでまた、入植者が結婚した。クソが、やれ、ノチオスフィア、と、自分の死体がある入植者が、自分の死体に執着し始めた。死体を見える場所に飾る。自分と同じ見た目の全裸の死体を、見える場所に飾る超変態行動。特殊な露出狂状態。食堂の机の上に死体が置かれた。グール君が食べちゃう可能性ある。結婚式が終わった入植者が、食事を取りに来たが、死体はまだ机の上に放置中。その死体の上に食事を置いて食べ始めた。机の上の死体の上に食事。そしてそれをそのまま食べる入植者。君たちの方が狂ってるのでは？どこも狂ってないぜなんてさ。そのまま机の上のままでいいかな？あんまり影響はないかもしれないな。それで不自然な死体の研究を進めて、死体を破壊できるようになった。残しといてもあんまメリットない。このまま壊しちゃって良さそうだよな。もしくはどう動くか様子見るとか。入植者一人死ぬの確定だけどな。まあ普通に動き出して一人死ぬだけ。特殊なことはなさそう。破壊。そしてこの不自然な死体の破壊で、上級アノマリー全解放。残すは究極アノマリー2種だが、モノリス最終形態で来るっぽいよな。モノリス最終形態にするイコールアノマリーのクリアなはず。だから究極のはラスボス枠かな。実質これでコンプ。あとは究極のボス戦備える感じだな。不自然な死体対処してる裏で、研究が進んで、これで、マリーヌアーマーが作れるようになった。作れる中で一番優秀な防具。その分素材消費は結構あるな。でも、素材はあるから作成できる。2個だけなら作成できる。なお入植者は9人いる模様。防具は2つしか作れない。近接要員2人用だけアーマー作って、ヘルメットは全員分作れるから作る。それなら防具的には問題なさそうか。武器もスナイパーにチャーライ。それに KSG に、RFB。実は全部砂とチャーライでいい説。割ともう装備は良い状況ではある。あとは今回のコメ欄見つつ、それ参考にして最終決戦かな。マジでもうすぐ最終回って感じだな。防具1個か
完成したし見た目だけ見て、それで今回は終わろうかな。見た目的にはサイボーグだな。ほぼほぼメカノイドみたいな見た目。それじゃ色々用意して次回最終戦、作るべきものとかあったらコメ頼むぜ。それではご視聴ありがとうございました。